今話題、あのご当地アイドルグループからリーダーが登場してくれます。待ち合わせ、まつりっ子ガールズ、あやねさんです。よろしくお願いします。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 制服姿で可愛い。可愛い。生足ですか、もしかして。いや、ちゃんと入ってます。はい、ちゃんと入ってます。寒さに精度も上がってきてますからね。そうなんですよ。あやねさんでは早速自己紹介をお願いします。はい、待ち合わせまつりっ子ガールズリーダー、メンバーカラーは赤、みんなの姉御担当あやねです。よろしくお願いします。お姉御、姉御というにはなんかめちゃくちゃ若い感じがするんですが確かに。いや、うん、最年長でして。そうなんですよ。なので姉御と呼ばれてます。ね、ちょっといろいろ気になることあると思うので、ね、早速プロフィールご覧いただきましょう。はい、まつりっ子ガールズリーダーのあやねさん、年齢22歳、今21歳で、来年の1月28日に22歳。はい、これで最年少なんですね。あ、最年長なんですね。そうなんですよ。はあ、そして好きなもの、冷麺、サーモン、焼肉、がっつりですね。そうなんですよ。やっぱり普段ダンスとかやってるので、それぐらいカロリー消費するんです。そうですね。しっかり食べて、はい、で嫌いなものが梅干し、かぼちゃの煮物。ね、ちょっとおばあちゃんがよく作ってくれるんですけど、ちょっと、あ、大丈夫おばあちゃん、うん、だけれども。そうなんですよ、ちょっと苦手ですね。うちはかぼちゃ食べない系で。そうですね。秋田市出身、ね。はい、そうです。秋田の好きなところが自然豊かなところ。はい、なんか特におすすめの場所とか好きな場所ってあります？小鹿の宇野崎海岸。おすごい、夏によく行って、はい、すごい綺麗なの で、 そうです、ね、海水浴とかできるところなんですか？そう、小鹿なんで、あのね、北の方になるんですけど、なんかね、塩湖みたいな感じ で、 そうです。あの雲とかがそのまま水面に映って、すごい鏡のようになって、映えるスポットとしても有名ですよ。冬に塩湖の塩湖。そうなんです。そうなんですね。小鹿市の自然豊かなところ、はい、いいですよね、秋田のね。いいですね。でそんなあやねさん、秋田市出身で、はい、今22歳ということなんですが、そアイドルをこう目指そう、まつりっ子ガールズになろうと思ったきっかけって何なんですか？はい、もともと私、歌とダンスが好きで、うん、小学校の頃から歌手を目指してたんですけれども、やっぱり秋田で過ごしたいという気持ちもあって、あまり東京とか仙台の方には行かなかったんですけど、うん、そんな中で去年ミュージカルに出演させていただく機会があって、事務所の方から声をかけていただいて、アイドルとして秋田を盛り上げていきたいなと思って、はい、活動しようと思いました。素晴らしい。そして秋田に残って、うんうん、そうです。この秋田にいながら発信したいっていう、はい、そうなんです。素敵ですね。あやねさんが所属するのが待ち合わせグループのまつりっ子ガールズということなんですが、はい、まずこの待ち合わせグループっていうのはどういったグループなんでしょうか？待ち合わせグループは、3つチームがございまして、うん、はい、県北を中心に活動している待ち合わせハチ公ガールズと、あと県央を中心として活動している私たち待ち合わせまつりっ子ガールズ、うん、はい、あと、まだデビューはしてないんですけれども、待ち合わせスノーガールズという県南を中心に活動していくチームがございまして、県南のスノーガールズは現在メンバー募集中ですので、ぜひ どうでしょうか。スタートリーダーからスタート。そんなこと言い出したら本当にやるよ。いや、もう全然。姉御ポジションは私が取ることになりますけど、大丈夫ですか？もうみんなのお姉さんです。お姉さんってまろやかに言ってもらえる。大姉御になっちゃいますから。いやそんな大姉御みたいな。でそんな待ち合わせグループのまつりっ子ガールズに所属されている、はい、ということなんですが、 そのまつりっ子ガールズはどういったグループなんでしょうか？まつりっ子ガールズは、今メンバー6人ですね、はい、6人いまして、うん、11月の27にデビューしたばっかなんですけれども、はい、ちょっとここにいるリナが卒業しちゃって今6人なんですけれども、はい、下が17歳から、うん、で私一番上22歳まで、うん、高校生から社会人までの、メンバーが集まったグループです。なるほど、はい、でこの6人で活動しているということなんですが、日々の活動の様子ちょっとお写真ご用意いただいてます、はい、見たい。こちらはこちらでプランクですね。筋トレ中。筋トレ中。ダンスの前に筋トレをして。すごい変な体勢で寝てるわけじゃない。そうね、一応起きてます。筋トレなんですね。そうなんですよ。
これ場所はどちらですか？これ場所が事務所にスタジオ構えてまして、事務所の中のスタジオでいつもダンス練習とかボイトレとかしてますね、うんうん、はい、ボイトレもされてるんですね。そうなんですよ。あ、これがそうですか？そうです、こちらですね、ボイトレで、うん、いつも発声練習とかですね、はい、はい、頑張ってます。はい、でいろんな場所で活動されてるということなんですが、はい、こちらは、こちら能代のイオンでのイベントですかね。この衣装も今着てるのも可愛いですけど、なんか清楚で素敵ですね。メンバーごとに、あ、チームごとにと衣装の色違うんですよ。そうなんですね。さあ、そしてこちらが外旭川祭りですね、はい、うんうん、野外ライブになります。外もあるんだね。でこちらが湯沢のうどんエキスポですね、はい。でこちらが大館のきりたんぽ祭りにも出演させていただきました。いや、ね、祭りっ子ガールズということなので、やっぱりお祭りにこう、ね、引っ張りだこですね。そうなんです、そうです、はい、ね、お祭りは参加されたもしたんですか？あ、イベント自体では、うん、祭りでの参加はまだないんですよ。じゃあね、そのまま演奏とかして その後ちょっと祭りに参加するとかもね、はい、いいかもしれない、いいかもしれないですね。あやねさん自身はこう秋田のなんかお祭りってなんか参加されたり好きなお祭りとかありますか？私自身と中学校から関東祭りに出てまして。出てるんだ。そうなんですよ、お囃子をずっとやってます。あら、どこの町内とかって言っていいんですかね。そうだね、私も幼少の頃から関東祭り。そうなんですね。そうだからやっぱりなんかね、祭りのパワー出てますもんね。本当ですか、嬉しい。女神感ありますね。女神、嬉しい、ありがとうございます。すごいすごい。なんか私秋田ってそのあんまりお祭りのこうなんか陽気なイメージなかったんですよね。なんか祭りといえばその花火大会のイメージはあるんですけど、人がこうわしおいわしおいってしてるイメージってちょっとなかったんですけど、結構あるんですか、お祭り？ありますよ、すごい、もう生と同ってぐらいのね、そうです、もう盛り上がりっぷりで、なんで冬は冬でありますよね。ありますよね。もう全部お連れしたい。多分あの祭り子ガールズが現れるところに祭りがあると思って、ぜひついていて、はい、ついていけばいいと思う。私は祭り子ガールズになればいいです。そうそうそう、なればすごい、もう全部の祭り回る。36歳大丈夫ですか？全然 OK です。そうでしょ。マネージャーさんの顔ちょっと見てみますか？苦笑い、苦笑い。大丈夫ですか？あ、分かりました。大丈夫です。そんなあの祭り子ガールズなんですが、実は11月27日先月デビューしたばっかりです。ありがとうございます。すごい、ね、でそのデビューと同時に新曲、はい、デビュー曲、そうです、リリースされました。それが、はい、どういった曲なんでしょうか？もう夏が待てないという曲になります。もう夏が待てない、はい、11月にそんなこと言っちゃう、早いな。ちょっと早いんですけど、いいですね。そうなんです。こちらどんな曲なんでしょうか？全国のお祭りファンのための曲なんですけれども、うん、本当に夏が待てない祭りに向けて、流れてきて、今それに参加ってますね。すごい盛り上がる曲で、いろんなところに祭り要素、笛の音、太鼓の音とか入っているので、すごい聴いてて元気になる曲、冬の寒さにも勝つような元気いっぱいの曲になっております。なるほど、はい、なんかそのお祭り的な要素ってどんなところがあるんですか？掛け声でどっこいしょっていう掛け声が、それこそ関東ね、どっこいしょどっこいしょって掛け声があるんですけど、その辺はじゃあ本気なんじゃないですか？あ、もう本気で、うん、本気でやりすぎてちょっと落ち着いてって言われてあります。そうなんです。なんか振り付けとかあるんですか、どっこいしょな？どっこいしょはどっこいしょです。あ、どっこいしょ、そうです、そうです。意外と簡単なので、一緒に、一緒にできないです、はい、できます。でこちら今流れてる曲なんですけども、そう、太鼓の音とか笛の音とかこうまさにお祭りの雰囲気が感じられる曲なんですよね。夏にこそ、あ、冬にこそね、行きたいですね。もうお祭り時ってそれこそ関東されてる方もそうですけど、ずっとそのこと考えてますからね。一年中、一年中ね、はい、分かりますよね。そうそうです。そうなんですよ。そうだから、だからその映像とかも夏にやって関東祭りとかあったとしても、ずっと父親とか見てますから、あのだいたい、ね、見てるんですよ。笛とか太鼓の音してません？家でしてまして、ね、そう、年中やっぱりお祭り好きの方は多いですよ。そう考えてらっしゃるんですね。
うん、こちらの曲はどのように購入できるんでしょうか。今はまだ CD での販売になっておりまして、うん、オンラインショップと、うん、あとライブ会場ですね、はい、イベント会場で買えるんですけれども、はい、今サブスク等ですねアプリとかで聴ける準備をしているので間もなくですね全国の方々に聴けるようになります。はい、お祭り先でそのイベントとかでも購入できる、うん、そうです、はい、いや実はもうすぐクリスマスにイベントがあるんですよね。どんなイベントなんでしょうか。はい、クリスマス撮影会というものになりまして、はい、今回、モデルになるメンバーがカリンとユキノの2名になります。はい、はい、カリンちゃんが右上ね、はい、で左2番目の雪の、あ、髪の色がね、可愛らしい。そうなんですよ。可愛い2人が。最年少2人が登場するクリスマス撮影会。そうです。制服とかサンタコスっていうのがあるんですか。そうなんですよ。一部二部分かれてまして、はい、一部が制服での撮影、はい、で二部がサンタコスでのレアな撮影になりますので、うん、もしかするとそのクリスマスにねサンタのコスプレをしたメンバーからプレゼントをもらえるかもしれないというイベントもありますので、ぜひ遊びに来ていただければいいなと思います。ポージングとかにも答えてくれるんですか。はい、もう何でもします、この2人は。何でも。あらまあ、あら、こういう撮影会、ファンの方と触れ合う機会って結構あるんですか。そうですね、イベント終了後に物販っていうものがありまして、はい、チェキ会とか撮影会とかでファンの方と交流する機会は結構あります。撮影会でこうファンと触れ合うのっていかがですか。いや、 やっぱりそのあまりツイッター上とかでしか喋れなかったり、それこそ配信とかでしか画面上でしか会えなかったりするので、うんうん、やっぱり生の声を聞けたり、うんうん、いつも感謝の気持ちを伝えたりできるので、うん、すごい楽しい時間になっています。ですね、はい、じゃあこのイベントでも先ほどの CD 購入できるということなの で、ぜひ皆さんチェックしてみてください。お願いします。さあ、場所を改めて秋田市のサトピアという場所でクリスマス撮影会行われます、はい、上新城という場所に、うん、そうですね、はい、12月25日クリスマス当日ですので、はい、気になる方はぜひチェックしてみてください。はい、お願いします。では彩音さん、最後に視聴者の皆さんにメッセージをお願いします。はい、待ち合わせグループは秋田を盛り上げていくために日々頑張っております。2023年も秋田をもっともっと盛り上げていくために頑張っていきますので、待ち合わせグループを知らない方も知ってるよという方も応援してくださると嬉しいです。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。本日のゲストは待ち合わせ祭りっ子ガールズのあやねさんでした。あやねさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。